をください。普通に振ってください。思いっきり。思いっきり。って感じじゃないですか。で、これを足をパッと入れ替えながら、意外と体重が、そう、速さが。そうそうそう。本当にキレが、はい、変わるんで、こう、パッてやると、だいぶ変わるんですよね。そうそう。養ってもらって、感覚を。はい、そうそう。そういう、そういう感じだから。そう、振りが。で、逆もできます。これをさっき足チェンジしながら、右フック。でも、ああ、持てない。すげえ。パッて変えながら、で、元に戻るのに、そういう感じ。やると体のバランスが戻るし、うん、ちょっと浮いたような感じになっても、はい、ここで回っとるもん、そうそう、がないよね。それの感覚を養ってもらいたいもんで、だから本当に変えながら、そう、で、そうそうそう。で、ああ、ああ、いいですよ。そう、もう一回、そう、もう一回また変えながら、ちょっとしばらく。せーの、1、2、そう、でもう一回、1、2、って感じでやってもらって、はい。これは、はい、まあ、難しい。ただ本当にその感じで、じゃあ次また左フック、そうそう、ほら、今ちょっと良くなった。最初の時、感覚が、力が力まんくなった。あ、はい、うん、今、体の軸ぶれてないじゃないですか、うん、最初にくらいだった。楽に、楽に行くんです。はい、そうなんですよね。今、感覚がそういう感覚になってるんです。あ、最初はもう、うーってなんか上半身だけで打ってるもんで、だけど今ちょっと重心低くなって、あのバランスが、ここからくっつ、そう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 、上半身だけはそうそうそうなんですよ、振っとるんですよ。だから体の力でやってるもんで、ね、上上半身が、そうです、じゃあではもう終わり、終わりやね、終わり終わり終わり。なんでそのさっきの、そうです、足をパッと切り替える感じの感覚やと、うん、はい、もう同じことなんで、はい、あとはこれを変えなくても感じは一緒じゃないですか、うん、その感覚の問題、はい、そうそう、最初パッて変えてもらって、足が、そうやね、グローブなくても、そのなんか、この体勢で出すことは脳が知っとるけど、はい、足を変えながら出すっていうのは、ね、そうないから、ないから、多分その足に頼らんとできないので、そう、結局、あ、で、またアイスです、戻るときも、せーの、あ、で、戻るときも、あー、足ね、チェンジ、スイッチ、あ、パッ、パッ、はい、パッ、パッ、そういうことです、もう一回だけ出すと、はい、パン、でやってもらって普通にフック早いし、今食べもなかったじゃないですか、うん、最初だともううーんってなってるんで、そうそうそう、こうやったのね、そうそうそう、だけどその足の感覚で大体言うともこうやってあれ打って、ああ、うまい、で大変します、はい、もうその感覚ができてれば僕の右ストレートをちょっと避けながらフックってもうよりよく、はい、あ、はい、こうやってシューもですよね、すぐいいですよ、スッパーって感じ、そうそう、いや、やりやすくないです、さっきから全然下半身がだいぶ、うん、はい、意識してるもんで、はい、そうそうそう、だからもうちょっと自分が力んでるなと思ったら腕で打ってるもんで、そうそうそう、足をしっかりこうちゃんと使ってもらって、3分多分グーッと回っとれるもんね、いや、そうそう、なんで、なんでちょっと要は全部こうじゃなくても、うん、こういう感じでちょっともう休みながら、休みそうなんで動きながら、はい、フック、あ、今でよかった、あ、でね、今あの軽く打ってる、全然できてない、あのブレてないのが分かんない、自分で、ああ、ですね、打つってなったらここに残っとるっていうのがすごく分かる、そうそうそう、なのでしっかりリラックスした場合はこうやって、あんまり前に来ない、そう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 いうことするの、そのフックがそういう感じで、パン、そうそうそう、頭をパン軽く、でまたちょっと力んでいったなと思ったらこうやって足をパッと変えながらフック、もう一回変えながら、で戻るときも、そのまま普通に戻るんじゃなくて、そう、フック打っといて、そう、うん、いいですね。あ、じゃあもう両方それでいいっすよ。変えながら、また変えながら左振って。うん。これでもいいです、こちらです。で、それ感覚ちょっと直ってきたなと思ったら、また左フックみたいな感じで、こうやって。今なんだ。なんか違うな。何やろなんで最初に聞いちゃってるもんね。最初受けたときはもう上半身ガチガチやもんね。もう、打ったもんみたいな感じで、もうこの辺力がめっちゃ入ったもん。あ、だからちょっと抜いてもらって、このこうやってやることで、まあ、足に気がいくもんで、さっきの話、こうやってやって打つことってないじゃないですか、うんうん、本番は。なので、それをそのやることで、こっちに意識いくんで、はい、だから、めっちゃ楽じゃないですか。うん、はい、だって、それがもうできてきたもんで、ジャブ打って、この勢いで跳ね返していくよ、ジャブ。ああ、はい、ほら、速い。今、速くなったと思います。そうす、ジャブ、パー。今自分の力、跳ね返した力で打ってるんだけど、ああ、ああ、次は速く打てないです。で、疲れです、疲れです。
使いにくくなってるんです。はい、そうそう、あとはしっかり伸ばしきってしっかり戻す、はい、全然疲れないから、うん、最終全然だから力んでないから。あそう、最初もう言うのってなんかもうここにめっちゃ力が入ってるもんで、ね、はい、そうするとあれだしちゃうけど、なんでしっかり、はいはい、ほらめっちゃ速くパンチも、はい、そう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 、あとはさっきの話、ジャブを打って引っ張る、この跳ね返しの勢いで引っ張ってくる感じ、そう、それで今体勢がこうやってるってことになります。はい、ああ、ほら、やりやすくないですか。避けないつもり多分ないと思うんですよ。だけど、顔は動いてますよ。顔動いておいて、また関節こう締めとるもんね。次、溜まっとるんですね。それを離す勢いで、打つだけで。そしたら、今、全然違う。感覚違うんじゃないですか。感覚、とにかくさっきより、体打つときにこうならなくなった。軸が真ん中に。これで。そうそう、そういうことです。あんまりその最初の頃はこうおーっとっとっと同じぐらいになってるんですけど、そういう感じでだんだんこの足のこれでスイッチでちょっと下半身の感覚を掴んでもらえれば、そうそう、そうするとその力みもなくなってくるもんね。ああいいねいいね、はい、サンドバッグとかでもこうやってうんで戻す、また戻すみたいな、でそれをやるとまだはいやりますって頭で考えてる。まあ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 、分かんけど、だからちょっと左向いてください。今真ん中にあるの分かるんですよ、うん、自分で。あ、で、ちょっとその時に真ん中から崩れてきたなって時に、ちょっとこうやって、あ、今力んでるなって自分で思った方がいいです。あ、今ちょっと。力むとちょっと動くもんね。そうです、動くんで。はい、なんで、ちょっとよろしくないなって感じなんで、そう、今やとバランス崩れてないので、この、こういう軸があれば、すぐそういうと動けるんですよ。いい体勢だから。はい、こう、バン、バン、早いじゃないですか。で、これも、バン、そうそう、真ん中に残ってるから、あとは足だけ。はい、右足、そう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 、要は体が来ると分かるから、左フック当てたら右足で、うん、右足でこう、例えば左フック打ってこう来たら分かるじゃないですか、うん、左フック当ててこう来たら今度右足で動いてるんで、うん、はい、ああ、そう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 だからこっち来てもらって、ちょっと右のストレートってください、バーッと向き。おお、いいね、いいストレート。さっきだいぶ違うんですね、軸が。はい。そうなの。もう今、真ん中にあるの分かるっす。うん、はい。まあ、まあ、今のは最初の時の方が流れてるんで、うん、はい。今やると全然すごい。そうそう、もう一回、ほいってほら、体流れるんじゃないですか。うん。うん、あれが多分、軸がぶれてると、これでさっきの練習した、この流れになると思うんですよ。もう痛くなかったの。ああ、そうそう。だから止めてる。そうです、そうです、そうです。もうだからビキーンってやるとここがめっちゃ伸びて痛いです。うん、はい、痛い。なんでそれがさっきの一回外されたけど、はい、こう、そうです、そうです、そうです。そうです。はい、お腹、こう、顔が前に行ってるんだよね。はい。どうする、体勢崩れですよ。うん、はい。そうです、そうです、そうです、そう。はい。そう。で、そこをバーン打って、足スイッチしながら吹く。足をスイッチしながら。ってやると。はい。おお、やると。で、また元に戻るときに、そう、そうでもいいし、ちょっと右やりにくそうやから、右のストレート、スイッチしながらフック、またスイッチしながら、あとでこれ、あ、いいです、もう一回、フック、ごめんなさい、右のストレート、ゆっくりですよ。で、左、そうそう、フック打って、もう一回こっちを右フックで、そう、そう、で、このときに手を、そうそう、そういう感じですよ。はい、パーン、パーン。そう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 、でもいいし、もしやりにくかったら右のストレート打つ、左フック打つ、あーで左から足変えながらね、そうで右のボディに足変えながら、足変えながら、あーやると多分体の軸が右のボディはやりやすい、やりやすいですよね、うん、なんとなくそんな感じやなーと。あでストレートで変えながら、変えながら、変えながらやると真ん中に戻ったのすげえ軸が一番ずれにくいのはそうなんやろうなみたいな、得意とか不得意あるもんね、なんとなく感じから見とってストレートターンボディでやるともう戻ってます、戻ってます。もうそこに戻ったら同じことやらなくても、うん、最初右ストレート打つ、足変えながら元に戻ったら右のこっちに移ったらストレートって感じ、距離取っちゃって、はい、一緒のことやると相手も学習しちゃうんで、うん、はい、一回もう一回だけ
一回だけストレート打つ、足つける、右で、ドンってやると、はい。やっと、今まで真ん中に寄ったのがいきなり動くし、はい、パターンが変わるので。なるほど。そう、最初まっすぐ、横、下、で真横行って、さっすぐって感じなんで、いろんなところから方向からパンチくるんで、うん。パッて変えながらですね。パッて変えながら。はい。はい。はい、こっちか。最初押して、押して、こうでしょう。はい。で、そこから、その勢いで。こっちに行くときは、こうですね。そうなんですけど、この変えながら今、左右変えながら打ってください。スイッチしながら、フッじゃないですか。で、変えながらボディじゃないですか。で、その勢いで、もう投げた勢いで、はい。そうすると速いです。最初、ああ、殴った勢い、ああ、うん、忘れてもいいですね。殴った勢い。で、ああ、ああ、で、そう。でも動きやすくないです。その、殴った勢いで。はい。その、一歩でいいってことですか？そう、そういうこと。そう、あんまり大きくなくても。はい。ちょっと距離だけ作っといて、自分が右打ちやすい位置やったら全然 OK です。ああ、なるほど。はい。なんで、ああ、ああ、ちょっと、バンと。今ぐらいで十分です。で、近かったら、前も言ったけど、例えば遠かったらまっすぐでいいんですけど、まっすぐ。近いと、これぐらい近い。ということは上から、ナイス、投げる。こういう感じです。うん、そんだけ。はい。打ちやすくないです。うん、こういう近いんだったら、これで距離を作るわけです。うん、上から、うん。あんまり上からですね、もうちょっとだけ。それぐらい、それぐらい。っていうのがショートなんで、はい、距離を作るっていうと、こんだけ狭いで、僕もどうして打つかって言ったら、こういう感じです。ああ。はい。そうです。自分でただ上からだと距離を作れるんで。はい。なんで、あ、最初まっすぐで、ああ、変えながら、で、チェンジで、そう、近かったのね。遠かったらまっすぐです。はい。こんな感じです。はい。